皆さんこんにちは。私たち親子スキンタッチ会はスプーン、歯ブラシ、ドライヤーを使ってお父さんお母さんがお家で簡単にできる子どものツボ健康法をご紹介します。夜泣き、むずがり、おねしょ、喘息、アトピー、アレルギー疾患などに効果が期待できます。子育てに東洋医学から生まれたスキンタッチをぜひご活用ください。それではまずスキンタッチの元になった小児針を見ていただきましょう。今日は小児針名人の先生が来ています。ご紹介します。堀本先生とモデルの高人くん、どうぞ。はい、皆さんこんにちは。今日はね、明るく楽しくね、一緒に勉強していきましょうね。はい、小児針は江戸時代から伝わる伝統医術の一つで、お子さんの肌に触っていって優しく治療していきます。どこを治療するかっていうのはお子さんの肌によって違いますよ。はい、まずは先生、小児針の治療道具を見せてください。はい、今持っている金属の棒が小児針の治療道具です。先がね、丸いからかすってもつけても痛くないですよ。それでは実際に見せてもらいましょう。はい、じゃあね、あれをね、高井戸君前に習いね。前に習いね。高井戸君手出してね。先生、手足をさするとどうなるんですか？はい、お子さんのね、手足にはですね、胃腸につながるツボがね、たくさんございます。こういったところをね、刺激してあげると、うんちがたくさん出て、しっかり元気なお子さんになっていきやすいですよ。高人くん、どう？気持ちいい？ちょっと緊張してるかな？はい、じゃあ次背中行こうね。よいしょ。背中には何のツボがあるんですか？はい、背中にはですね、これも内臓につながるツボがたくさんございます。例えばですね、ちょっとイライラしやすいお子さん、ちょっと夜泣きしやすいお子さんのことを東洋医学では、カンムチさんと言います。カンムチさんは、ちょっと自律神経がね、ちょっと乱れやすいお子さんです。そういった方はちょっと首とか背中をちょっと触ってあげると、ちょっと怖がってたりします。こういったところを軽く撫でたりさすったりとかねしてあげると、体の自律神経のバランスが取れていって、いいお子さんに育っていきますよ。はい、堀本先生、高人くん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。高い子は帰ろうね。初めて小児針を見た方も多いと思いますが、いかがでしたか？気持ちよさそうでしたね。さて、次はスキンタッチです。スキンタッチにも達人がいます。正木先生、二木先生、どうぞ。はい、こんにちは。こんにちは。では早速始めていきますね。今からお見せするスキンタッチは先ほどの小児針を現代風にアレンジし、ご家庭にあるスプーン、歯ブラシ、ドライヤーを使ってお父さんお母さんが簡単にお家でできるようにしたものです。まずはですね、スプーンの使い方からです。スプーンは人差し指、中指ですね、中指と親指でこういう風に、挟むようにして持ってください。強く握らずに軽く持ってますね。はい、そうですね。そしてスプーンを持った手と反対の手でこういう風に交互にさすってあげてください。はい、それではね、今からやっていきます。はい、ではモデルのうさぎさん来てきて。はい、では実際にやっていきますので、会場の皆さんも一緒にやっていきましょう。はい、うさぎさんスキンタッチしていきますよ。
林にはイチョウのつぼの流れがあるんですね。はい、そうですね。あ、こういうふうにイチョウのつぼの流れをさすってあげてください。インコインコと軽く撫でる感じですね。どのぐらいの強さでどういうふうにさするんですか？はい、先ほどの小児針と一緒に、こちらの産毛を撫でる感じで結構です。優しく優しく軽く軽くさすってあげてください。こうすることによって胃腸の働きが良くなってご飯をねしっかり食べてくれるようになりますよ。はい、じゃあ今度は背中をしますね。はい、じゃあ背中もやっていきます。背中も手と一緒で上から下に産毛を撫でる感じでいいんですか？はい、背中には内臓につながるツボがたくさん並んでます。こちらをタッチしてあげることで体が丈夫になって病気をしにくくなったり風邪をひきにくくなったりします。一緒にやってあげて。会場の皆さんできていますか？はい、正木先生ありがとうございました。はい、ありがとうございます。それでは次に三木先生、歯ブラシの使い方をお願いします。はい、歯ブラシもスプーンと同じようにこのように軽く持ってください。歯ブラシの重さを利用してこのように軽く振ります。ではちょっとうさぎさんでやってみましょう。うさぎさん失礼します。頭の横を円を描くように5回ほど軽く叩いてあげてください。ちょっと構えよう。反対側をやります。先生、どんな時に歯ブラシは効果的ですか？はい、歯ブラシはイライラしている時やゲームのしすぎで頭に血が上った時にのぼせた熱を冷ますのに効果的です。お子さんが嫌がる時はのぼせてないことが多いですので無理にする必要はありません。なるほど、スプーンと同じように軽くトントンするのがポイントですね。はい、会場の皆さんできていますか？次はドライヤーをお願いします。はい、ドライヤーですけれども足の冷えを取るのに効果的です。このように足をマッサージしながら撫でていきます。足を温めるとどうなるんですか？はい、足を温めるとおねしをしにくくなったりお腹の調子を整えることができます。先生、ドライヤーは足に直接当ててもいいんでしょうか？いいえ、直接足に当てると子どものお肌は大変敏感ですので必ずドライヤーとさする手を同時に動かすようにしてください。大人は足を温めると眠くなりますが、お子さんもどうでしょうか？お子さんも大人と同じように足が暖かくなると眠たくなってきます。これがお家で習慣になるとドライヤーを見ただけで眠たくなってお昼寝の時や夜寝る時も寝つきが良くなってくれます。はい、あとスキンタッチの時間はどのくらい行えばよいのですか？はい、だいたい全部で5分をめどに行ってみてください。毎日少しずつスキンタッチをすることで親子の絆を深めていってくださいね。はい、三木先生ありがとうございました。はい、ありがとうございました。皆さん、ここで耳寄り情報です。ドライヤーを使って痩せる方法をご紹介しましょう。痩せたいお父さんお母さんいますか？大変残念ですがあまりお時間がないようです。続きは親子スキンタッチ教室のブースでどうぞ。親子スキンタッチ教室は入り口正面にあります。スキンタッチのこと、もっと詳しく知りたいお父さんお母さん、ぜひ遊びに来てくださいね。徳島県鍼灸師会親子スキンタッチ会でした。ありがとうございました。